いしょ。いいね。これで作業の明かりも中が暗かったんで、このさらに奥に掘り進めていこうと思います。ソリをね、100均で買って持ってきてたんですけど、これがなかなか掘れるんですよね。雪をかき出すことができる優れものでした。
足跡だな。続いてる。よいしょ。